速稼塾の久保です。8月16日6時30分の相場解説になります。明日が土曜日日曜日の始まりですので、またね、今日が終わったら19日からいろいろと再開していこうかと思います。考えてみれば台風もお盆も今日でだいぶ肩がついたっていうところじゃないかなと思うんですよね。19日、8月19日から始まる、もう夏もすぐですね、終わるのが。ラストにかけてみようかなというところでございます。私の方は25日から27日まで関東の方におりますので、海老名をはじめとしてですね、東京地区の方とお会いできる日を楽しみにしております。さあ、相場解説になりますけども、今1時間足見てますよね。今日は簡単に済まそうと思います。1時間足の線を引いていくと、サポートライン引くとこういう風になっていくんではないかなと思うんですよね。大きく上に触れた後、テクニカルのように下にどんどん下がってきた時に、今ね、ペナントを書いてる形になるんですよ。これブレイクして下の方に行くんではないかなと思いますので、そのように準備していこうかと思います。まあ、これはね、今日に起きたらしょうがないんですけども、私は19日から起きる現象だと思いますので、来週に備えて、このね、ペナントってものを意識して下に抜ける準備をしようかと思います。下に抜けたら100円まで行くと思いますので、これからもね、円高が随分進むんではないかなというところでございます。昔もちろんね、他にいろんなね、材料っていうのがどんどん放り込まれてきますんで、満身することはできません。たまたま自分が売りでエントリーした時に、今回みたいなね、大きな突き上げ上昇が起きて、資産をねちょっと毀損するかもしれませんけども、結局は長い目で見たらテクニカルの方向に動いていくということですからね。さあ、それでですね、25日から始まる相場解説じゃないわ、FX ですか、あれのプレミアム2なんですけども、非常に、ね、多数の方のお問い合わせいただきまして、25日に参加する方、25日には参加しないけどもプレミアムセカンドに参加する方、様々でございます。まだまだね、25日の方は受け付けておりますので、ご連絡いただければと思います。まあ、それでは今日はそのぐらいですかね。はい、では夏祭りの準備いってきます。